まやです。今日は3月31日の、木曜日です。朝5時半です。もう起きてます。もうみんなも起きてます。こちらの人たちはすごく早く起きます。はい。今からパパと一緒に、医療の援助金をもらいに行きます。昨日私のお母さんを、病院から退院させようと思ってたんですけれども、やっぱり医療費がすごく高かって持ってたお金が足りなかったので退院させることができませんでした。で最近、ダボの病院のシステムが変わったみたいで、前は、全額払えなかったら半額だけ払って、で2ヶ月間か3ヶ月間もらって、その残った半額を払うというシステムだったんですけれども、なんでか最近、全額じゃないと退院させないということになったそうです。でやっぱり本当に、お金がかかったので、保険を、抜いてのお金がすごくかかったので足りないので、それ援助金をもらいに行くということです。でフィリピンではですね、保険もなくお金もない人たちが多いんじゃないですか。だから、病気になった時は援助金をもらいに行ったりする時が多いです。でパパは、政府の下で働いているので援助金をもらいに行ってみます。トライシクルです。トライシクルタレーン。ダバオの街、ダバオの道は朝の時はこんな平和なんです。誰もいません。マヤちゃんの問題が解決でき、6月にダバオに完全に引っ越したらダバオのあちこちに、連れて行きたいなと思っています。ダバオは、平和な街にすると綺麗なんです。だからこっちの方が一番住みやすいと思いますね。だけど問題なのが、これはダバオだけじゃなくてフィリピン全体の問題なんだけども、保険が医療保険がちゃんとなくて病気になったら大変です。それだけなんです。でももしフィリピンに住もうとしたらダバオがいいです。メールは、Facebook でよく見ているんですけれども、これはね、新しく作られている、ダバオのミュージアムです。こちらはもちろんドリアンです。ダバオのシンボルですね。いっぱいです。今日は30人までしかないみたいです。私たちはもう44人目やから多分もう無理とは言われたんですけど、一応待ってみます。援助金もらいに行ったんですけれども、援助金もらいに行ってから家に帰って仕事して、で午後4時にパパからメールをもらいました。何のメールかというと、田舎の土地を買う人をやっと見つけたので早く田舎に行けっていうメールだったんです。で今は私はバスの中にいます。弟です。実はもうこのバス乗ってもう2時間経ちました。動画を撮るの忘れただけです。であと1時間で私たちの田舎に到
邪魔します。こんばんは。もうおばさんの家に来ました。もう今日いろいろそんなことをやりすぎて、もう風に疲れすぎて、もうエネルギーがないです。それで明日家を買ってくれるじゃなくて土地を買ってくれる人と会う約束があります。全部うまくいくといいですね。はい、では、また今度次のレッスンでバイバイ。Maraming salamat. Bye bye.